ヒデさんなんか他にも怖いことがあったって聞いたんですけど、年寄りのおじいちゃんと調査でちょっと釣りに行っとったええほんでなんかね走りよったらぐわウイルするわけよ、ええどうしたの思ってこう開けたわけよエンジンバー、ええほんったら海水が漏れたまっとって、ほんでそのシャフトプロペラ回ってる軸があるんだけど、ええそっからグッグッグッこうボコボコ湧いてくるように見えるわけよ、ええわし大穴開いとんか思うてはいはいおーじゃあ船が沈むぞーってから、ええそのもう呼ぶよのちゃんと2人どんどん海水を変えたわけよ、ほいで結局原因がええウォーターポンプで海水を引き上げるとこのええ亀裂がちょっとあっただけなんよ、そっから水がピロピロと出てただけなんよ。あでやっぱね冷静に何事もええやって、えせんともうあれおっちゃんとわし2人で多分飛び込んでたわ海に慌てちゃいけませんね。慌てちゃいけません。ありがとうございました。はい